防空壕。わお、わお、ここで渡るのか。Really? Really? Okay, thank you. Oh, so dangerous. Watch out, dude. Go, go. パイレーツ・オブ・カリビアンが撮影された海、カネオヘ湾なんですね。さんが作ったモアイ像なんですね。イースター島などにあります本物のモアイ像をですね、先住民の人たちがどのようにして動かしたのか、そもそも